こんばんは、あゆです。今日は金曜日ですね。明日お休みの方いるのかな？お仕事の方もいるかな？やだね、お仕事。やだけど頑張ってください。今日はソロで、サノックに来てます。お、18分。あー、武器持ってないのに逃してる。おー、誰か来ました、隣から。ギョフってしまいました。わー、かわいそう。イーティーかわいそうでしたね。また足音がしてます。この試合はね、このルインズ自体にはあまり来なかったんですけど、この周りになんか結構敵がね、次々と現れました。はあ、怖い。ソロは怖いですね。緊張感がなんかやっぱりちょっともう撃たれたら終わりみたいなところがあるから、なんかパッてどっから撃たれてるかすぐ分かったらいいんですけど、やっぱりね、どうしても分かんないことがあるから、なるべく見つかる前にやっつけたい。今敵いましたよね。全然当たんないんですよ。なんかカーが特に SR の中でも難しいですね。なんかちょっと多分下がっていくみたいで、弾がそれとあと偏差打ちができないのと両方あるから難しい。こっちから回ってこうと思ったら敵も来ましたね。あー、怖い。あー。危ない。あの出方したらダメなのに、いつも癖でしちゃうんですよね。リーンパッてできたらいいんだけど、なんか近くにも来てる。なんかやっぱイヤホンしてると足音がわかるからいいですね。ちょっと奥にもいますね。銃声がしてた。よし、頑張ってカーを使おう。あんな止まってる敵にもね、当たらないんですよ、あんまり。あ、なんか誰かにやられました。っていうことはあっちにも敵がいる。はあ、怖い。どこにいるかな。家の中にいたかな今。お、向こうも攻めてきましたね。アンチが来るし。おお、当たった。当たりました。やった。なかなか当たらないから嬉しいですね。はい、もうなんと残り11人になっちゃいました。なんかバギーが止まってますね。あの辺にいるかな。あ、なんか走ってる。止まるかも。ちょっと待ってみます。おー、やったー。寝そべって止まってたら当たりますね。よかった。でも動いてる敵をね、やっぱり撃てるみたいな。これね、めっちゃ心臓がね、飛び出るかと思うぐらいびっくりしたんですよ。こんなとこにいるって思わなかったから。急な銃声はね、ちょっと心臓に悪いです。びっくりします。お、戦ってる。残り7人。なんかボコボコって言ってる。ボコボコボコ。これイヤホンしてなかったら多分わかんないから、音が建物の中にいるってもしかしたらわかんなかったかもしれないから、やっぱりイヤホンは大事ですね。あとは残り4人になりました。やっぱこの山上は強いですね。なんとアンチでね、死んでしまいました。1対1になっちゃった。どこにいるかな。こっちから登ってくるかなって思ってるんだけど、
後ろにいました。知らないうちに後ろにいた。すごいあわあわしてましたね。残念です。見てくれてありがとうございます。これからね、頑張ってソロも上げていきたいなって思うので、一緒に見守ってもらえたら嬉しいです。ツイッターもやってるので、よかったら見てください。またねー。